今回僕が抜きでレース参戦することになった目的というのは、やっぱこう若手の育成なんですね。で、僕が出ないことで違う若手がメンバーに入れますし、みんなでこう容器を、支えていかなければいけないっていう、より強いチームワークが求められると思うんで、そういう、ちょっと僕にしてみれば、ちょっと一線引いて、ちょっとね、チームを突き放したような感じで、自分たちだけで誰も頼れる状態がない中で、自分たちでこうやって、これはね、失敗してもいいと思うしね、いろんな失敗も体験しながら、とにかくこう成長の場になってほしいと思っているので、どういう結果になっても彼らが全力ではやってくれると思うので、そういう意味で楽しみにしてます。本当にね、陽気自身も前回のオレゴン大会で久々のチームに復帰して久々の海外レースで、一応チームキャプテンっていう役割で出て、結構やっぱり、思うようにチームを回せなかったという反省点が多分彼もすごく大きくあったと思うんで、前回の反省を生かしてね、チームをうまく回していくかっていうのが本当にこう今回問われる。でそれがそのままレースの結果にも直結してくると思いますので、かなり僕自身もちょっと楽しみにしています。ただ僕が結構メンバーで期待しているのは、実を言うとキーになるのは米君じゃないかなと思ってまして、彼はもう十分海外レースも積んできてるし、前回の大会でも陽気がキャプテンっていうことで、自分が果たすべき役割っていうのがね、見えてきてると思うので、それをいよいよ実行してもらうことになるかなと。で今までどちらかというと米君はこう自分のことはしっかりやりますっていう、そこにフォーカスしてる面があって、チーム全体のことに対しての役割まではちょっと今まではそこまで至ってなかったなと。ただ今回はそれがすごく求められて、若手の2人をサポートしたり、かつ容器もサポートしたりとかね、もしくはその間に入って取りまとめるとか調整役をしなきゃいけないみたいな、ちょっと中間管理職的な立場になると思うので、結構彼がポイントになるかなと僕は思ってるので、逆に彼がどんなパフォーマンスを発揮してくれるのかをすごく楽しみにしてるし期待してます。今回海外レース初めてのメンバーが2人いて、男性の哲と女性のあーちゃんなんですけども、2人ともすごく意気込みがあって、前向きさがあるんで、しかも結構大人な感じがするんでね、期待はしてるんですけども、まず哲に関してはちょっとね控えめなんですよね。なので経験のある、陽気とか米君に対してもあまり自分の意見が言えないんじゃないかなとか、そういうタイプなんですね。なんですけどやっぱりこう陽気とか米がいつも間違わない正しい選択をするかとか、とは限らないですし、場合によってはこう彼らが弱くなって、ちょっとダメダメになるシーンも当然あるわけで、そういった中でしっかりと彼がね自分の意見も言ってチームに対してこうすべきじゃないかとか、なんかそういうこう主体性を持ってこうチームに対しての提案とか意見とかっていうのをしっかり出せるかどうかっていうのがちょっと彼の課題かなと思ってるので、そこを上下関係とか経験量の差をなしにしっかりとフラットなね、チームの一員として言動ができるかどうかっていうのがちょっと、課題であり、彼がそれでもね、それは僕も散々国内レースに出て、そういう面を見て言ってるので自覚はしてると思うので、その辺ですね。でアーチャーに関してはですね、あのすごくとにかく明るくて前向きなんでチームのムードメーカーになると思うんですね。ただ本当に本当に辛い時、3日目4日目になって寝不足になって心身ともに、疲弊した中でその明るさ前向きさ、チームとしてのムードメーカーになれるかどうか、っていうのがポイントになるかと思うので、それはねもう本当分かんない、やってみないと分かんない、そうなってみないと分かんないので、あのでもすごく頑張り屋で、ものすごく明るくて前向きなんで、そこを本当に期待してます。
これはね、前回のオレゴン大会の僕は続きであってほしいなと思うんですけども、この辺は哲也あーちゃんはちょっと雰囲気わからないかと思うんですけども、前回のオレゴン大会はちょっと陽気がキャプテンとしての気負いが強すぎて、ちょっとこう空回りしがち。キャプテンはこうじゃなきゃいけないとかって言って、なんかこうちょっと的外れな判断しちゃったりとか、ちょっと性急なね判断しちゃったりとか、言動しちゃったりとか、言ってることが2点3点しちゃったりとか、ちょっとチームが振り回されることがあったんですね。でもその時に、ヨネやジョージはもうもうそれに対していろんな感情はあったにしても、それを置いといて、チームとして歯車をどう噛み合わせるか、ちょっと空回りしてる容器の歯車に自分がどうやって合わせていくかっていうのをすごく一生懸命やってくれたんですね。それの続きをやってほしいですね。てっちゃんやあーちゃんは本当に今回初めてで右も左も分かんない中のレース展開になっちゃうかと思うんですけれども、でもこう自分のことだけでいっぱいいっぱいにならず、ちょっと引いてね、ちょっと他人事のように、ちょっと客観的に今の状況を見れるようにね、それで考えてなんか役割を発揮してもらえればいいかなと。そうすればすごくそれを求めたいですかね。で結果っていうのは全て成績の順位っていうのは全て結果なんですよね。そのいいチームが回せたかどうかの結果でしかないんで、結果をフォーカスするんじゃなくて、順位をフォーカスするんじゃなくて、いかにチームがうまく回せるか、みんながどんなトラブルに遭遇してもそれに対してやっぱ前向きに、みんなの輪が乱れることなく、そこにとにかく全力を尽くしてほしいなと、そういうレースをしてほしいなと。そうすればこれが優勝でなくてもね、もしかしたらそんな10位ぐらいとかなったとしても、やっぱゴールした時にみんながもう本当にお互いを称え合って、よくやったってお互い評価し合って称え合えるような、もうできれば涙も流してね、抱き合えるようなゴールをしてもらえれば最高だと思います。